皆さんは70年代半ばに大流行したパニック映画、覚えてる？もしくはご存知でしょうか？パニック映画とは、災害などの異常事態が発生し、それに立ち向かっていく人間模様をテーマにした映画のこと。日本においては高度経済成長が一段落し、オイルショックによる社会不安が高まった70年代前半から後半にかけて、洋画、邦画問わず多数のパニック映画がヒットしました。この動画では、当時日本で流行したパニック映画から、いくつかピックアップしてご紹介したいと思います。70年代半ばに大流行したパニック映画。リンダリンダチャンネルにようこそ。1973年に刊行され、驚異的なヒットを記録した。後藤弁の著書、ノストラダムスの大予言。この書に代表されるように、ある種の終末感が日本を覆っていたのが70年代半ばという時代だったぜ。今回も、ゆっくりしていってね。日本沈没。1973年公開の映画日本沈没。小松左京による同名小説を映画化したもので、日本列島が地殻変動及び地震により沈没していく様を描いた、パニック映画の代表作とも言える作品です。小林慶樹、丹波哲郎、藤岡弘といった当時の人気俳優が数多く出演。本作では、ただパニックとなった人々を描くのみならず、国土を失った人々が、その後もたくましく生きていこうとする姿勢も描写しており、娯楽性とともにメッセージ性も高い作品となっているぜ。本作は国内で800万人を超える観客を動員。配給収入も16億円を超えるなど、1974年の邦画部門配給収入ランキングで堂々の1位を獲得したわ。さあ、確保だ。先生、それを海底まで。いや、もう50メートル。最悪の場合には日本列島の大部分は海に沈んでしまう。避難者を救助内に入れてください。このまま何もせん方がいい。何もせん方がいい。1億1000万の人間がこのまま日本と共に海へ沈んでしまうのが一番いいことじゃとな。エリザルトフィシエーションズジャパニーズカバー。歩いてても立ってても踊らへん。
大地震。1974年に公開された映画大地震。ハリウッドにおけるパニック映画ブームを代表する作品の一つで、センサラウンドと呼ばれる地震の疑似体験音響が採用され、劇中に自分がいるかのような臨場感あふれる音響が大きな話題となったぜ。そしてベンハーのチャールトン・ヘストン、北京の55日のエヴァ・ガードナー、西部劇ボナンザのローン・グリーンといったオールスターキャストの出演もあり、1974年における映画の世界興行成績では第6位を記録。日本でも翌1975年度の外国映画配給収入で第2位を記録したわ。こちらは残念ながら著作権の問題で予告が流せないぜ。新幹線大爆破。1975年公開の映画新幹線大爆破。1994年の映画スピードを彷彿とさせる。新幹線が走行速度 80km 毎時を下回ると爆発するという状況下での犯人と国鉄警察サイドの攻防に当時の日本は熱狂したぜ。高倉健、丹波哲郎、宇津井健、千葉真一といった当時の日本映画界のオールスターキャストが出演しただけでなく、犯人の犯行動機から読み取れる高度経済成長期への批判を暗示するなど、社会派な一面も垣間見える作品だったわ。光109号に爆弾を仕掛けた。その爆弾は時速80キロになった時、自動的にスイッチが入り、それ以上のスピードで走っていれば爆発しないが、再び80キロに減速すると爆発する仕掛けになった。爆弾の爪が燃えた。もう一枚だよ。光109号は目下時速120キロに抑えている。約10時間後には博多駅に到着。その間に犯人を逮捕する、あるいは爆弾を除去しなければならない。信じられないというだろうから、貨物5790列車にも同じ爆弾を仕掛けてみた。ここでもいい、好きなところで15キロまで減速してみる。爆弾は必ず爆発する。東京湾炎上。1975年に公開された東京湾炎上。前述の映画日本沈没のヒットに加え、当時は石油タンカーの爆発事故が相次いでいた時期でもあったことから制作された映画で、シージャックされた20万トンの巨大タンカーアラビアンライト号における犯人グループと乗組員日本政府の攻防を描いているぜ。丹波哲郎、藤岡弘、宍戸城、水谷豊といったそうそうたるメンツが出演し、また7メートルを超える巨大セットのアラビアンライト号や、様々な薬品火薬を調合しての大爆発の演出など、
当時の特撮ファン垂涎の作品となったわ。近づけるな。日本国政府に我々は要求する。次の原油備蓄基地を破壊せよ。鹿児島県木山 CTS、 我々がその破壊を確認するためにテレビによる完璧な同時中継を実施せよ。爆雷はなウィングタンクの中で探してくれ。自殺と同じ。ノストラダムスの大予言。1974年公開の映画ノストラダムスの大予言。日本沈没のヒットにより生まれた東宝制作のパニック映画第2弾として上映され、当時ベストセラーを記録した後藤弁による同名書籍を原作としているぜ。寒天で海を制作することで赤潮を表現したり、山林が呼吸するシーンを山のセットに気流さんをかけて再現するなど、 CG 技術が未発達だった時代ならではのエピソードが多数残されているわ。このようなセットへのこだわりは、娯楽作品でありながらも、環境問題への警告というテーマが、本作に設定されていたためかもしれないぜ。大地と大気は冷えている。そしてもう晴れることはなくなる。先生も彼の人類滅亡の予言を信じていますか？僕は科学者だからね。でも科学が示すデータが予言がトップ方向に転がり込んでるってことは、これは否定できないな。1999年の長野スキー、空から恐怖の大音が降ってくるというのは。その人間の生存自体が壊滅の急坂を今加速度をつけて転がり落ちているんです。美しい乙女の輝き、それはもう輝くことはない。どんな時代にも女は新しい命を産んで、それを立派に育て上げていくのが務めだと思います。
この燃え盛る文明の豪華の中に日本は、そして世界は本当に滅び去っていかなければならないのか。ジョーズ。1975年公開の映画ジョーズ。原作は1974年のピーター・ベンチリーによる同名小説で、当時若干28歳の若手監督であったスティーブン・スピルバーグの名前を世に知らしめた作品として有名です。平和なビーチに現れた人食いザメの恐怖、そしてそれに立ち向かう人間の奮闘を描いた70年代におけるパニック映画の代表作と言えるぜ。日本だけでも配給収入が50億円を突破する世界的ヒット作であり、翌1976年の第48回アカデミー賞においては、作曲賞、音響賞、編集賞をそれぞれ受賞しているわ。この作品も、著作権の問題で予告が流せないぜ。グリズリー。1976年公開の映画グリズリー。国立公園に生息する巨大ハイイログマグリズリーが、次々と人間を襲い惨殺するというパニック映画で、ジョーズ以降量産された。オルカ、テンタクルズ、キラーフィッシュ、といった生物が人間を襲う、アニマルホラーと呼ばれる作品群の一つだぜ。この手の作品としては低予算であったものの、特に日本で大ヒットとなり、1976年の外国映画興行成績において第8位、配給収入で5億9000万円を記録したわ。Campers come in here, they leave food around, the bears get the smell of it, and that's it. Well, this is different. This bum's eating his victim. するとまだ近くにいるのか。間違いなく奴の食い残しだよ。変わった特徴かなんかつかめないのかい。どうもお疲れ様でした。お、帰ってきたね。最後まで見ていただきありがとうなんだぜ。楽しんでいただけましたか？今回は、1973年から1976年にかけて公開された、パニック映画をお送りしましたが、いかがでしたか？今思えば、懐かしい世紀末ブームの中心になった作品たちだったわ。解説するのに予告を使わせていただいてますが、問題などあるようでしたら、メールにてご連絡いただけたらと思います。何か気づいたことなどありましたら、コメントしてくださいね。よかったら、高評価&チャンネル登録もお願いします。次回来た時も、ゆっくりしていってねー。